こんにちは。今日はオハキューの新車を何個か紹介します。それでは早速見ていきましょう。まずは無料車です。そういえば R30 系列がいなくなったので寂しくなりましたね。これです。トゲの銃、三脚形に似てますね。ドアチャイムはメトロですね。車内はこんな感じです。方向幕です。最近留め置き線ができた南雲谷の幕もありますね。扉が閉まります。ご注意ください。いい曲ですね。走行音を聞きましょう。次は VIP パスです。420形です。軽犯のやつですね。二ドア車ですね。扇風機がリアルに再現されてます。乗務員室の照明が分かれてますね。扇風機もあります。計測器もライトがあります。方向幕です。走行音を聞きましょう。汽笛、いい音ですね。次は通勤パスです。2000系2270番台です。二ドア車の特急です。車内はこんな感じです。前の座席を取っ払って荷物置き場になりました。ドアにはありませんね。方向幕です。特急の幕も入ってますね。扉が閉まります。駆け込み乗車はおやめください。運転台には通勤列車パスですと書いてありますね。走行音を聞きましょう。次は2000系パスです。6500系はこの前紹介しましたね。詳しくは概要欄へ。ベック2000系です。名鉄、相鉄、営団のやつのドアチャイムですね。
ボケたのやつもあります。ワンマン表示もあります。車内はクロスシートでトイレもあります。主に金銭などで使用されます。方向幕です。ちなみに下には電気のモーターみたいなやつがあります。走行音を聞きましょう。次は4両パスです。2000系の改造車の連結してあるやつです。ドアカットできます。ここにもボタンがあります。方向幕はナグモタにもあります。走行音を聞きましょう。ちなみに前と後ろでモーター音が違います。どうでしたか？とてもリアルな車両が追加されてましたね。ぜひ運転してみてください。それではまたね。編集中に更新車と新車が出たのでそれも紹介します。まず2000パスです。一ドアになったやつです。こちらです。前のドアがなくなりましたね。ドアにはありません。座席も変わりました。ここはトイレになりました。ドアも少し変わりました。レッド車です。閉まります。ご注意ください。特急のやつになりましたね。幕も特急用になりました。走行音を聞きましょう。次は車体改造パスです。2330系です。期間限定の車両です。側面のデザインがかっこいいですね。ドアチャイムは名鉄のやつですね。車内は2000とほとんど同じです。ここに広告みたいなやつもあります。
扉が閉まります。ご注意ください。ミジックホーンが叩けば治るですね。それでは終わります。ご視聴ありがとうございました。